皆さん、こんにちは。今回は小澤征爾さんについてご紹介します。ぜひ最後までご覧いただき、気に入っていただけましたらチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いいたします。世界的な指揮者小澤征爾さんへ追悼のことが続々届いています。2024年2月6日に心不全で亡くなった指揮者の小澤征爾さん、さすがと言うべきか。日本の芸能界にも交友関係は豊富で、追悼の言葉が寄せられています。バイオリニストの服部百音さんは自身の X で追悼の言葉を寄せています。服部百音さんの X より引用します。 R.I.P. マエストロ、偉大でありながらどこまでもピュアなお姿から教わった音楽魂、容赦無期精神、意識、生き様、世代超越して受け継ぎ音楽に生きる使命を私たちも全うして、いずれ必ずそちらに向かいます。地球に降り立った音楽の神様でした。本当にありがとうございました。フリーアナウンサーの徳光和夫さんは2月10日朝に出演したラジオ番組で小澤さんとの思い出を振り返りました。徳光和夫さんのラジオ番組より引用します。小澤さんには2度ほどお目にかかったことがあると思うんですけれども、芸大卒ではないということを確かおっしゃっておられました。自分はどちらかといえばクラシックの世界ではアウトローだみたいなことを。大変自然体の方で話しやすい人で、江戸っ子みたいな感じの話し方もされる方ですけれども、その自然体が実に魅力的で、私が番組の MC になった時に一番参考になって頭に浮かべたのが小澤さんとの対談の時の喋り方だったんです。そのぐらい僕は影響を受けましたけれども、ウィーン国立歌劇場でお正月にはウィンナーワルツの指揮を取られた。あれはやっぱり日本の指揮者としては最高峰だったんでしょうね、と個人を偲んでいます。世界各地の一流交響楽団で指揮を取り、オーストリアのウィーン国立歌劇場の音楽監督を務めるなど、世界の小澤として活躍してきました。80歳を過ぎても精力的にタクトを振ってきたのですが、近年は腰痛に悩まされており、第一線を退いていました。小澤征爾さんは1935年9月1日中国満州で生まれ、小学生の時に引き上げを経験しました。その後、東邦学園の創立者で指揮者の斉藤秀雄氏の指導を受け、指揮者を目指したといいます。東邦学園短大卒業後、単身渡仏します。パリ滞在中の1959年にブザンソン国際青年指揮者コンクールで優勝するなど、海外で頭角を現し、1961年に NHK 交響楽団 N 響に招かれ、日本でも指揮者として活動を始めました。大きな転機は1962年です。 N 響が20代半ばの小澤征爾さんに反発を強め、演奏会をボイコットする事件が発生しました。そして日本と決別する形で海外に活躍の場を求めたのです。1964年にシカゴ交響楽団のラビニア音楽祭の音楽監督を務め、同年トロント交響楽団の指揮者、1973年に世界五大オーケストラの一つボストン交響楽団の音楽監督に就任しました。恩師斉藤氏の没後10年を忍び、1984年に門下生100人以上でメモリアルコンサートを実施します。これは毎夏に長野県松本市で開催される斉藤記念フェスティバル松本に発展し、自身のライフワークとなりました。1998年に長野五輪の音楽監督を担当します。2002年に日本人として初めてウィーンフィルニューイヤーコンサートを指揮するなど、第一人者として活躍してきました。順風満帆な音楽人生だったのですが、晩年は病との戦いでした。2005年頃から高齢のため体調を崩す機会が増えていました。70歳を迎えた同年末に白内障を手術します。翌年に帯状疱疹、角膜炎を患い音楽活動を休止しました。2010年には食道がんを公表し、手術で全摘出しています。同年8月の復帰会見では、家族がラグビーのスクラムのように一体になって助けてくれたと、妻、長女で作家の小澤征爾氏、
長男で俳優の小沢幸義のサポートに涙して感謝していました。そして合わせてマイペースでやっていきたいと生涯現役続行に意欲を見せていました。小沢征爾さんは2022年8月3年ぶりの開催となった征爾の終演後のカーテンコールに車椅子に乗って登場し、ステージで奏者たちを称えていました。後進の育成にも力を入れていました。2000年から若い音楽家の教育を目的に小沢征爾音楽塾オペラプロジェクトを開始します。2020年、米ボストン市が小沢征爾さんの誕生日を征爾小沢デーに制定しました。小沢征爾さんの前妻の江戸京子さんと離婚した理由を調べてみました。1962年に小沢征爾さんはピアニストの江戸京子さんと結婚しています。江戸京子さんは当時の三井不動産社長である江戸秀夫さんの娘です。その後1966年に小沢征爾さんと前妻の江戸京子さんは離婚していますが、一体理由はどうしてでしょうか。どうやら結婚してからは江戸京子さんはピアノの練習が十分にできなかったようです。自分が弾きたい時に弾けませんでした。主人が練習に疲れて家に帰ってきて、もう音は聞きたくないという、その気持ちもわかりますしね、と当時の様子を語っています。江戸京子さんの発言から小沢征爾さんも家にいる時は音に触れたくない時もあるのだということがわかります。また江戸京子さんの発言では小沢征爾さんと意見が合わなかったようです。結局は、俺が稼いでいるんだから俺の意見を尊重しろということで押し切られてしまう、一番単純な議論でやってくるんですとも述べていました。昭和の時代はこれもよくある風潮だったのでしょうか。それが離婚の原因かは不明ですが、5歳の入江美樹さんと小沢征爾さんが浮き名を流したのも一因と言われています。コンクール優勝後にスターとなった小沢征爾さんが銀座のバーのマダムやモデルの入江美樹さんと浮き名を流したのも離婚の一因だったと報じられたことがあります。これについては真実かどうかは分かりません。世界の小沢と呼ばれた期待のマエストロの死は、年明け早々心が苦しくなるような出来事が相次いでいる日本をまた一つ大きな悲しみで包みました。葬儀は個人の意思により、奥様の美樹さんや長女のエッセイスト小沢セイラさん、長男の俳優小沢幸義さんら近親者のみで9日に執り行い、荼毘に付しました。後日お別れの会を開く予定だといいます。晩年は前述の通り病との戦いでした。食道がんの摘出手術や骨折などで降板と復帰を繰り返しながらもリハビリに励み、音楽への情熱を燃やし続けていました。昨年9月、長野県松本市での公演のカーテンコールに車椅子に乗って登場したのが公の場に姿を見せた最後となりました。音楽との出会いは母親に教わった賛美歌だそうです。指揮法の父と言われる斉藤秀夫氏に教えを受けました。斉藤氏の教えについて2011年10月18日発行の夕刊フジピープル欄でこのように語っています。先生がいつも言っていた、クラシック音楽の音楽家になった以上は表現をすることが一番大事だという言葉が僕の原点です。この言葉はとても深くて、作曲家のスタイルや楽譜の奥にある作曲家の真意を読み取れ、表面をなぞるのではダメだと、そう世界の小沢が述べています。やはりどのような方でも目指すべき人物はいるものなのでしょう。その経歴は華々しく、日本人の先駆けでした。1959年にフランスのブザンソン国際指揮者コンクールで優勝し、カラヤン、バーンスタインら名指揮者に師事します。米サンフランシスコ交響楽団音楽監督などを経て1973、2002年にボストン交響楽団の音楽監督を務めました。その後も2010年までウィーン国立歌劇場の音楽監督を務め、ウィーンフィルの名誉団員となっています。国内では松本市の音楽祭、征爾小沢松本フェスティバルの総監督がよく知られています。海外からもその死を悼む声が多く上がる中、親交があった女優の黒柳徹子さんは、私の父がバイオリニストで一緒に弦楽40奏をやってたチェロの斉藤秀夫さんが小沢さんの先生でした。小沢さんは斉藤さんが怖くて
今も東方の先生のお部屋に入ると震えると言ってらっしゃいました。小沢さんの情熱は日本の音楽を熱くしたと思います。亡くなったこと本当に悲しく残念ですとコメントしています。いかがだったでしょうか。今回は小沢征爾さんの訃報について取り上げてきました。戦後間もない日本でクラシック音楽の基礎を学び、20代前半でクラシック発祥の地ヨーロッパに渡ると才能を認められました。やがて米国でも成功します。最晩年までベルリンフィルやウィーンフィルといった世界の最高峰のオケに壊れて指揮を続けてきた世界的な指揮者です。日本が誇る偉大な指揮者の死は未だ日本の芸能界クラシックファンの悲しみを増幅させています。ご冥福をお祈りいたします。皆さんの意見をぜひコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたらチャンネル登録高評価をお願いします。